はい、どうもです。ポケモンやってきます。縛ってポケモンやってきます。これまでのあらすじ、お月見山抜けていった。 やめよう。早送りだ。あとちょっと縛り内容をね、ちょっと考えましてね、昨日パッと考えてやったんだけど、やっぱちょっともうちょっといろいろ考えた結果、なぜ俺は薬を使ったらいけないのかって、やっぱ薬物だから薬を使ったらいけないっていう結論なんですよ。傷薬とかやっぱ薬物だから、やっぱそういうのは使っちゃいけない。で、野生のポケモンを倒しちゃいけないのも、やっぱ動物をやっぱむやみに殺しちゃいけないっていう理由があったんで、で、やっぱそういうとこ考えると、水の石とかそういう石系は使ってもいいんじゃないかと、そういう説に、なりましたんで、その石はちょっと使わせていただきます。すいません、皆さんすいません、石はちょっと使わせてください。で、あと、なんかあったっけ？そうだ。皆さんちょっと、前回のパートを見ていてくださった方はわかるんですけど、ちょっと一人ちょっとお亡くなりになりました。殉職しました、殉職。うちの千歳がちょっと殉職してしまい、お亡くなりになって、ちょっと使えないっていう、事態になってます。で、多分ちょっと今まで説明不足だったかもしれないけど、死んだポケモンが使えないっていうことは、例えば今回ピジョンが死んだんだけど、ピジョンはもう使えないってことです。他のピジョンでも使えないです。あとポップもピジョットも使えないです。そういう進化の系統はもう全部使えないことにします。そういうルールでやっていきたいと思います。なんでもうポップは捕まえれません。ピジョンも捕まえないし、ピジョットも捕まえれない。そういう感じでやっていきたいと思います。で、回復できないっていう縛りを考えると、あれなんだよ、自分で回復できる、こういうオロチとかヤドレギとか回復できるオロチとかっていうのがとても重要になってくるわけよ。そうなると、そういうポケモンしか捕まえれないんで、そういう自己再生とかが眠るとか、そういう回復できるね、ポケモン捕まえようと思って、今からちょっとケイシを使います。この上の24万ドルでケイシいるんでね。で、プリンが眠る覚えるんだけど、ちょっとお月見山で行けないんだよ。お月見山行くには、なんだ、ダグトリオ、ディグダか、ダグトリオか、あのところを行かないといけない。変なトンネルを抜けていかないといけないんだよね。なんで、とりあえずケイシを捕まえたいと思います。今回のパートはケイシーを捕まえるパートだな。ケイシーね、めっちゃ時間かかるからな、捕まえるまでに。本当に全然出てこないし、出てきても、捕まえる可能性が低い。あって攻撃できないもん。野生のポケモン多分今この状態で俺攻撃者一撃で殺しちゃうから、攻撃できないんじゃ、うかつに。だから眠らして、もうモンスターボール投げるしかないから、結構捕まえるのに時間かかるんじゃないかなと、多分カットしてるんだけど。この隣の草むらね、ここでやりたいと思います。じゃあ、多分この対戦を早送りしてるか、この5人の勝ち抜きのやつは早送りしようかなと思います。せえな。わかった。こいつはちょっとケイシーを捕まえてから戦いたい。ケイシーの、じゃあとりあえずケイシー捕まえるまでカットだな。はい、2体目で出てきた。カットしようと思ったら2体目で出てきた。ちょっと眠りごろ当ててくれ、頼む。いやん、相手レポート、ちょっともう一回探します。きたー、ケイシとレベル10は強い。捕まえ、ちょっと外す可能性がある。でもさっきの外したことによって期待値が上がる。この当てる期待値が上がってるんで当てます。きたー、ここでモンスターボール行くぞ、モンスターボール。ちょっと頼むよ、マジで。レベル10なら捕まえる気しないけど、レベル8か7かぐらいじゃないと捕まえれない。捕まえれるかな、モンスターボール4つしかないけど、お願いします。頼む。トゥントゥントゥン
で、オッケー捕まえた、危ねえ。ケイシー捕まえました。じゃあケイシーのレベルを上げよう。ケイシーの名前ちょっと、ま、名前は決まってるんでね。ニックネームつけますか。はい。もうちょっと名前は決まってます。ごめんな。お前の名前は決まってるんだもん。今日からお前はな、マギーだ。今日からお前の名はマギーだ。ケイシーマギーだ。オッケー、捕まえた。育てようぜ。育てようぜ、マギーを。いや、ちょっと待って。ちょっと待って、逃げれる？逃げれないパターンじゃないか、これ。一撃で殺される？逃げれるか。さすがに逃げれるな。レベル10だからな。草間からの活躍が見てたが、じゃあ俺がケイシーを捕まえることも知ってるな。マギーを捕まえることも。行け、マギー。マギー、マギー寝てる。マギーはいつまで寝るんだ。よく寝る、マギー。よく寝るな、マギーは。よく寝る子供は育つからな。電光石火、つらい。宿ら、あ、ミスター、体当たりしちゃった。結構食らうな。いや、もう電光石火やめちくり。マジでここでオロチ死んだら本当に本当にシャレなんないからな。マギーはとりあえず念力覚えるまで置いとく、放置するか。こうやって過保護に育っていくしかないもんね。とりあえずゆけオロチ。上のやつら戦うか。思ったより今回早く出たな。あ、ちょ、あれ使おうぜ、テレポート。これで、これで簡単にポケ戦へ行ける。毒っても大丈夫だ、これで。これで毒っても大丈夫。テレポートはちょっとずっと覚えさせておこう。毒ってもいいように。テレポート自己再生で2つ埋まるんだか、それだといいのかな。テレポートと自己再生、自己再生で技2つ埋まるし。マギーの技が2つ埋まってしまうがいいのか。オロチもね、眠りごま、眠りごなと種、なんだあれ、ヤドレギの種でね、2つ埋まるからね。ヤドレギなんて最終的にいるのかな。でも必要だよね、絶対。この縛り的に回復技は絶対いるからな。宿って眠らしてる間に回復しながらみたいな感じで、そうやっていくしかないよね。いろんなやつ回し自己再生とかしていって。いけ、マギお、進化する、進化する。え、マギーってずっとケイシーのも進化するの？あいつ進化させてなかったんだ。なんでケンショーは進化させてなかったの？てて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 てきた、ユンゲラー。念力覚えた。きた。自己再生はいつ覚えた？ちょっと待って、かっこいいかな。あ、かっこいいな、マギー。気まぐれな性格。特攻高えな。特攻ほぼ一緒じゃん。防御力が段違いだけど。肩弱いな、こいつ。防御が弱すぎる。いけるかな。一回ちょっとテレポートする。一回お前の得意なテレポートしよう。いけ、ユンゲラ。
ユンギラお前スプーンはどっから持ってきたんだお前、それそのスプーンは、そのスプーンはどっからパクってきた。お前さすが手品か。お前どこでそのスプーンパクったんだ。よし、じゃあ行きますか。あっこまで飛ぼう。はい、もう見事なカット術で飛んだことになってね。いけケイシーでいける。じゃあ、ケイシーじゃない、マギーでいけるか。ケイシーでもねえし、ユンゲラだしね。マギーでいける。マジでミニスカートのこの後ろからのこの、かわいいよね。うわ、ユンゲラ。いけるか、お前、念力。抜群だろ。オッケー、いいね。経験値うまいな。いやー、もう、ここはもう謎の草刈りまくろうぜ。毒にやっぱ効果抜群か、念力。エスパーは。よし、ポッポいける。いや早いな、ちょっと。わ、死ぬなよ。まじ自己再生まだないからな。自己再生がまだない分きついな。体力回復しないといけない。自己再生早く覚えてほしいな。いちいち体力回復させに行くめんどくさいからな。ここがまさきの家か。これがまさきの家かな。なんだこいつは。ピッピかこれ。捕まれるのかな、ピッピ。こんにちは、僕ポケモンちゃうわい。わいはまさき、人呼んでポケモンマニアや。あ、なやその目は。あんさん信用してへんな。本体で実験に失敗してポケモンとくっついてもうたんや。な、助けてくれへん。やだ。そんな集めたこと言わんといて。よ、色男。憎いね。大統領。ほな、オッケーやな。ムカつく、こいつ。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 どうなん、出たらどうなのかな。これ、ストーリー進まないパターンか。あ、もう一回同じ話される。わかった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 。あ、やるから早くして。ポケモンとくっついたのかこいつは。おお、ずるずるんじゃないわ。ポケモンは、ポケモンがいねえぞ。おいお前殺したな、ポケモン。おい捕まえるぞ、お前捕まえるぞ、お前。あ、船のチケットもらった。これがあれか、サントアンヌ号か。サントアンヌ号に行けってことか。行ったいのか、サントアンヌ号に。とりあえず、そう、とりあえずサントアンヌ号とか。釣り竿が欲しいんだか俺。釣り竿とかなんだ俺は。え、人出番か。次捕まえるの誰だ。次捕まえるの誰だ。マジでこの二人で結構進むのかな。ピッピ捕まえたかよかったな、マジで。まあ、ダグドリオ、バッチ3つ目のとこまで行ってから行けるようなんだか。ロケット弾。これ、下行くのどうやって行くの。え、これ、なんだ、ここなんだ。いや、行けなかったよね、これ。行けなかったのに行ける。いや、めっちゃ足跡ついてるじゃん。ちょっとポケモンの足跡か。あ、え、穴掘る。あ、こいつを倒せば穴掘るが手に入るの。あ、バトルか。アーボやったらあれ、アーボってことは効果抜群なのかな。OK、 わざわし28。ここはわざわし28がもらえるだけか。特にそれ以外はないのかな。いや、なんかいけるな、下とか。いやいぎり使えないといけないのか。これは、このまま下に行けんのか。とりあえず霞倒すか。まず霞倒してからの話はそれからだ。あ、わざわしに返してね。わざわしに返してね。ちょっと返そう。わざわしに返しに行こう。俺がロケット弾やるとこだった。来るとこあった。あれ、え、わざわし俺か、取り返したよ。あ、そうか。
お前言わないのか、取り返したこと。お前主人公、おいおい、お前悪いやつだな。まあ、次捕まえるポケモンは何なんだ。俺が次捕まえるポケモン何なんだ。ヒトデマンかピッピかどっちかか、先に捕まえてなったら。どうすよ、どうしよう。ユンギラーで行く。でもここはでもオロチ、いやでもユンギラーも育てたいからな。とりあえずマギーで行ってオロチに変える戦法がいいのかな。でもマギーで行けるかな。マギーで行けるでしょ、無理かな。一回ちょっと戦ってみよう。一回戦ってから考えよう。お、いけるじゃん。いいね、いいね。マギー一撃じゃん。マギーのレベル上げよう。お、悲しばら覚えた。いらないけど。小杖に勝ったぞ、小杖に。行くぜ、かすみ。お前だろ。ポリシーがあるやつだけはプロになれるの。あなたはポケモンを捕まえて育てるとき何を考えてる。私のポリシーはね、水ポケモンで、ね、なんちゃらかんちゃら、水ポケモンで、ね、攻めまくることよ。やったぜ。あれ？スターミーってあれだっけ？エスパー、水エスパーだっけ？いや、ちょっと知らないで。いやー、やべ。ちょっと待ってくれ。やっぱりそうだな。ちょっと危ねえ。ここで死んだらもう生き返らないから。水の波動あんま食らわないよね。急所当たった。でも大丈夫。葉っぱカッターできる。いや、ちょっと早い。葉っぱカッターで押せる。急所当たった。オッケー。はい、勝ちました。危ねえ。なかなか強いな。やっぱりトレーナーしか戦えないから、レベルが上がらないからな、あんまり。危なかった、マギーが死ぬとこだった。せっかくマギー頑張ってレベル上げたのに、あっこで死なれて困るよ。マギー自己再生まだかな。てってって。OK。居合斬り。居合斬りって誰にもらえんだっけ。水の波動だ。水の波動誰か覚えるかな。マギー水の波動覚えるんじゃないの。マギーに水の波動覚えさせたかな。覚えれないか。穴を掘るわ。覚えれない。わざマシンの無駄遣い。持ち腐れだ、マジで。かすみ終わったし、今日はここで終わるか。今日のパートは。じゃあ、このパートはここで終わりたいと思います。見てくださった皆さん、ありがとうございました。バイバイ。